わたろう。目覚ましキャットみたいだね、ジロー。ねえ、ジロー。出てこなくていいから、はい、寝てて。なんか言ってる。ジロー、ジローも眠いんでしょ？今、あくびしたでしょ？はい、もうちょっと寝ようね。はいはい。はいはいはい。はいはいはい。分かった分かった。来るまで。ああ、分かった分かった。はいはいはい。はい、飲んで。飲んでね。はいはい。一郎ごろ。一郎はすげえ。ゲロはいっぱいあるし。一郎ほどどうだ。一郎、ほら、ゴロが早くって。一郎、久しぶりに出ましたか、タウ飲みが。あれ、やめちゃった。黒が戸惑って洗面器飲みしてるよ。びしょびしょなんですけど。ちゃんと拭いて歩いてね、それね、その後ね。あちこちに足跡つけて歩かないでね。そのびしょびしょ猫。ああ、だろ？何？最近猫の要求が激しいな。あれ、他の猫は、アザーキャットはいないじゃん、みんな。みんないないじゃん。あ、いた。ジローはここにいた。ジローキャット。あれ、そこに乗ってたいろんなおもちゃ全部放り出したのね。はい、放り出したの、ここに。はい。そういう猫ね。はい。何だろう。何や。ね。タローキャットの言うことを聞いてみるか。ご飯はあるよな。あるよな。ご飯じゃないよな。よくわ
からんけど2回に行くか。お、チロも来た。これでまた戦いになるじゃんか。うん。意外にかい。あれ、あ、忘れてた。ゴロだけご飯食べてんだった。忘れてた。ゴロ怒ってる？怒ってないよね、ゴロは。怒ってないよね、ゴロはね。忘れてないからね、全然。忘れてたわけじゃないんだよ。忘れてたわけじゃないよ、ゴロ。ね、ジロー。ゴロのこと忘れるわけないじゃんね。で、黒はいた。黒いた。ああ、お前がいいとこに乗って。よかったこと。二人のとこに収まるのが好きなこと。だろう。違う。喧嘩しないの今日。何黒？今度は黒はニャーニャー言ってんの。太郎はどこ行った？そして白。太郎は？黒はここは。うん？はいはい黒。はい何？はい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 。黒はお腹減った猫か。そう。はい。にゃごにゃご言ってる声が聞こえる。何？タロット黒は喧嘩？魚がここに来てるけど、どういうこと？誰が持ってきたの？困ったもんだね、タロニーたちはもうニャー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 言ってね。ジローみたいにおとなしい猫だったらね、大人キャットだね。ジロー大人だね。おとなしくて大人だね。ああいうドタバタする猫とは違うね。違うよね。違うよね、ジロー。眠いね。黒？どうしたの？黒ドタバタして。黒今日は朝ゲロ吐いたりしてたけど、なんか元気さはあるね、なぜか。そして太郎猫。仲良しだね。ゴロ足出てるよ。ゴロがゲロったパンも乾いた。
そこのカーテン壊しキャットさん、なんでカーテンこういう風にすんの？んタロとクロ、仲良くサメの中。仲良くサメの中だね、ジロー。ゴロはゴロ。ゴロ兄はゴロ兄。ゴロ兄はいた？いねえ。ゴロ兄はジロー。あ、いた。なんでゴロそこに入ってたの？ノートパソコンの上に乗ってたの？なんでそういうところに無理に入ったの？なんで？もしかして追われてるの？追われてるからここに隠れてたのゴロ。そうなの？やつにバレる？見つかる？大丈夫？出てきて。うん。ゴロ、爪尖ってるでしょ。ゴロの爪、切ろうかね。ゴロ、爪切ろう。はい。ゴロ、最近爪引っかかり気味だからね。うわ、すげえ。やっぱり尖ってる。めっちゃ尖ってる。すごい尖ってる、親指。やつが来た。やつが来た。はい。ごめんごめんごめん。落ち着かないね、あいつがね、来るから。ちょっと待って。ちょっと待って。爪切ってからでしょ。うんうーん足はうんあ、よかった。ほら、ジローが来た。よし。捕まえられなかった。ジロー。はい、捕まえた。ジローもタロと戦いがちだからな、最近。爪は常にチェックしとかないと。あ、左手の爪、復活してきたか？足もな、足猫キック。お前これ、猫キックちょっと効く感じになってっからね。まだ終わってないでしょ。はい、よし。おとなしい。
おとなしい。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 あんたと私また喧嘩？もう、まったく、元気なこった。五郎はまた。五郎はいつもここだな。おやすみ、五郎。黒、白。だろ、寝るよ。